にちは、店長です。今回なんですけれども冷製パスタ作っていきたいと思います。やっぱり夏なんでね、冷たいパスタちょっと需要があるんじゃないかということで冷製パスタを作っていきたいと思います。まあもちろんタイトルにもある通りにスモークサーモンの冷製パスタ、これを作っていきたいと思います。で今回使っていく食材、今出てると思うんですけれどもいろいろあるので、テロップ入ってると思うんですけど、多分エシャロットだけがもしかしたらスーパーに売ってないかもしれないので、そうですね、エシャロットなかったら玉ねぎでも代用できるので、ぜひこのパスタも参考にして作ってみてください。それでは早速作っていきたいと思います。はい、それではスモークサーモンの冷製パスタ作っていきたいと思います。もう今ねパスタの方は茹でてるので、パスタがですね通常5分半茹でてるんですけども、今回は茹で上がった後1回氷水で冷ますので7分タイマーをかけて茹でてます。でその間にソースの方を作っていきます。で使うのが、こちらのエシャロットとオリーブオイル、お塩、粒マスタード、あとトマト、これはですねもう湯むきをして種を取って細かく切ってあります。あとスモークサーモン、こちらを使ってソース作っていきます。まずエシャロット切っちゃいますね。エシャロット最近スーパーでもあるとは思うんですけど、なかなかなかったら玉ねぎで代用してください。はい、エシャロットをボウルの中に入れて、はい、そしてこの中にお塩ちょっとパラパラと小さじ1ぐらいでいいと思います。でこの中にトマトも入れちゃいます。はい、で粒マスタードも入れちゃいます。オリーブオイルも入れます。で一旦ここでちょっと混ぜちゃいますね。これここでスモークサーモンを入れて混ぜちゃうとスモークサーモンがボロボロになっちゃうので、スモークサーモンは最後に加えて和える程度にしたいと思います。はい、では水分が出てきたのでここにスモークサーモンも加えて、軽く混ぜて、多少崩れちゃうと思うんですけどね、そこまであんま気にしないでいいでしょう。そしたらここに茹で上がって、氷水で冷やしたパスタを加えて盛り付けて完成です。はい、それではパスタが茹で上がったのでソースの中に入れて混ぜていきます。おい、こんな感じで和えていきます。あと最後ここで味見ですね。塩気が足りなかったらちょっと塩気を足しましょう。はい、ではこれをお皿に盛り付けていきたいと思います。はい、では盛り付けていきます。まずはパスタから乗せて、
ょっと寂しいのでベビーリーフでも散らしてサラダ仕立てにしていきますね。はい、こんな感じでどうでしょうか。はい、それでは試食していきたいと思います。とメインのスモークサーモンもいただきます。はい、これは夏になかなかぴったりな一品じゃないかなと思います。あのトマトのね、あの爽やかさもありながら、粒マスタードのアクセントも効いていて、そしてエシャロットの香りも豊かだし、まあ何よりもあのスモークサーモンのあのスモーキーさもちゃんと香りが出ていて、あの夏にはぴったりなパスタじゃないかなと思います。これもね、あのエシャロットを玉ねぎに変えるだけでご自宅でも全然再現できると思うので、よかったら参考にして作ってみてください。はい、ということでスモークサーモンの冷製パスタサラダ仕立て作ってきたんですけれども、いかがでしたでしょうか。結構再現性高いと思うので、よかったらご自宅で作ってみてください。で、途中でですね、あのエシャロットなかったら代わりに玉ねぎって言ってたんですけれども、もし玉ねぎを使うときはあのダイレクトに玉ねぎ入れちゃうとちょっと辛いと思うので、あのキッチンペーパーとかあのリードでくるんで、あの水でちょっと何回かゆすいで辛みを飛ばしてからの方がいいと思います。そうするとあのまろやかになって、あのより食べやすくなるので、ちょっとそれで試してみてください。それでは今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。この動画がいいなと思ったらグッドボタンお願いします。とチャンネル登録もお願いします。あと SNS、まあいろいろやってます。下にいろいろ書いてあるので、まあ気が向いたら覗いてみてください。それでは皆様のご来店を心よりお待ちしております。